烏丸線の京都武田方面行きホームです。ホーム端まで約3メートル。ご注意ください。ここは烏丸線の京都武田方面行きホームです。ホーム端まで約3メートルです。ご注意ください。まもなく1番乗り場に武田行きが参ります。危険ですから白線の内側でお待ちください。ここは烏丸線の京都武田方面行きホームです。ホーム端まで約3メートルです。ご注意ください。京都武田方面行きホームです。ホーム端まで約3メートルです。ご注意ください。